はいどうもこんにちは、こんばんは。夏休み期間に戻りたいよって人は高評価どうもゼルフィーです。ということで今回はなんですけど、僕ね最近ショート動画のね噂検証をやってるんですけど、そのねコメント欄で TikTok にあるフォートナイトのねクリエイティブのマップの噂検証をちょっとやってくださいって言われて、今回ね実際やるんですけど、V-BUCKSがもらえるねマップだったり、無料でねスキンとか、あとチャンピオンアックスとかも使えるねマップだったり、いろんなねマップがあるんで、そのマップたちがね、実際にできるのかちょっといろいろと検証していこうかなと思います。クリエイターサポートゼルフィーにすると、もしかすると起きたら1億 V-BUCKSもらえてるかも。さあということで早速ね、じゃあ見ていきましょう。今回はねちょっと事前にいくつか調べておいたんで、じゃあまず一つ目からいきましょうか。じゃあまず最初、こちら、はい、これスキンがね、なんかギャラクシーになるマップっぽいんだよねこれ。はい、なんかでもこれね僕前やったことあるからいける気がするんだけど、でもね一応ちょっとやってみましょうか。じゃあまず、マップコードが54524875-7283ですね。これで、あるじゃん。あ、これガチじゃない？ほら、もう、このサムネイル的にガチでしょ。何これ？動画あるけど、ガチっぽくない？ちょっと。これやるしかないでしょ。ちょっと行きましょうか。じゃあこれプライベートでレッツゴー。そう、ってことで、おい、ガチやん。ほら、もう変わってるよ。うわ、やばい。見てほら、爪までギャラクシーになってるよ、これ、ピーリープールの。いや、いいね、いいね、このマップ。武器とかもね、全部これ、魚までね、ギャラクシーになってるんですから。ギャラクシーフィッシュですよ。他のスキンにも変えてみるか。いや、これ、どういう原理でね、作ってんだろうね。ちょっと気になるの。ミステリオとかこれ、普通に気になるんだけど。どうなんの？うおー！いいじゃん、ミステリオのさ、このスタイルも。めっちゃ良くない？いやいやいや、すごすぎるでしょ、このマップ。あれか、建築もね、建築もあれになるのか、ギャラクシーになるのか。いや、すごいな。前もね、このマップなんか入ったことあるような気がするけど。いや、まだできましたよ、このマップ。なんか、もうちょっと別のスキンみたいな。どうしようかな。なんか、おもろそうなの。こいつどうよ、こいつ、ポセイドン。ポセイドンとか気になるけど。どう？はい。なんか顔だけ、顔、顔の部分だけなんかが変わってないけど。なんで？ちょっと待って。なんで変わんないの？こいつだけ、顔の部分だけ。なんか、すごい謎だけど、こういうこともあるんだね。じゃあ、ラストなんか、もう一種類だけちょっとやってみるか。どれがいいんだろう。なんかおもろそうなやつ、おもろそうなやついないかな。逆になんか五条先生とか、五条先生とか逆におもろいんじゃないのこれ。はい、おえー、もう無料空所を使いすぎた世界戦の五条先生ね、これね。ほんとに使いすぎた結果もう銀河になっちゃいましたよ。いや、いいな。でも悪くない。やっぱギャラクシースタイルってね、何でもいいよね、これ。ほんとにどのスキンでも良くなるっていう、もう良さ持ってますからね。いや、いいですね、このスキン。ってことで、とりあえずこのマップはね、本当でしたわ。さあ、ということで続いてはね、こちら、なんかね、一人称で、1v1 できるマップですね。はい、ちょっとこのマップ、ちょっと見ていきましょうか。じゃあ本当にできるのかな。結構すごいマップだね、これね。もうやっていきましょう。上にコードも書いてあるんで。さあ、じゃあマップコード1247、8942だって。で5679、はい、これで、お、出てきた。ランクシステムもあるぞ、これ。しかも。これ人いるのかな？人いればさ、ちょっと、あれやりたいんだけど、どう？パブリックでやろうと思ったけど、あ、でも人いないのか。いいや、じゃあプライベートで入ろう。いや、もったいないな、こんなマップ。本当だったらね、結構すごいマップなんだけど、人いないの。もったいないけど、行きましょうか。さあ、ということで、やってまいりました。このマップは、果たしてどんなマップなんだ、これ。あ、これすごいね。この真ん中のさ、このクロスフェアもほら、変えれるわ。すごいじゃん、これ。結構便利じゃん。で、デフォルトにも戻せると。オフとかに。あ、なくせもすんの、これ。なくすとちょっとやりづらいな。ないとやりづらいから、つけるけど。で、これ、あ、これで、あー、一人称になった。見て、ほら、ここでオンオフ繰り返れるんだ。これすごいね。うわうわ、これ、やばい、ちょっと待って、五条先生の髪の毛だけ、なんか、髪の毛がはみ出てない、なんか、ところどころ。こう、まっすぐ歩くと、ほら、ちょ、もう、やばいやばい、髪の毛だけ、なんか、はみ出てんだけど。あれか、これ、はみ出ないようなスキンをちゃんと選ばなきゃいけないんだね、これね。でも、ちゃんと一人称で、できたわ、このマップも。普通にすごいね、このマップ。なんか、マジ、いろいろ便利で。いや、いつかな、バトルアにちょっとこの一人称モード追加してほしいわ。でも、思ったより、こう、建築とかできるよね、これね。縦積みとかね。全然できるわ。他にもなんかあるけど、あ、これ、体力とかもね、変えれるんじゃないの、これ。ヘルス、シールドとか、ほらほらほら、変えれるんだ。これ結構便利じゃん、これ。体力とかシールド10ずつ増やせるよ。超便利じゃん。あと、スローモーションモードだって。これ0だと普通で、3だと、あ、めっちゃ遅くなった。こっちは、おー、めっちゃ速くなるんだ。あ、そういうことね。この速さも変えれると。
この速さでね、一人称モード、おお、これはこれでおもろいな。すごいすごいすごい。まあ、めっちゃ建築しづらいけど、まあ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 、これはこれで おもろいですね、これ。これすごいな。これ一人称だとなんか、グライダーの飛んでる時なんか、五条先生めっちゃかっこいいんだけど。いや、まあでもとりあえずこのマップ、本当だったし、しかもね、結構なんか便利なマップなんで、普通に 1v1 で使ってみてはいかがでしょうか。ということで、これも本当でした。さあ、ということで、続いてはこちら。なんか、How to get OG ポンプだって。何これ、昔のポンプが使えるんだって。まあ、若干デザインが変わってるんですよね、ポンプって。まあ、ちょっととりあえずこのマップコードかをやってみましょう。さあ、じゃあマップコードが1434384で5254だって。はい、これで出てこないやんけ。え、あ、間違えた、5264になってた。5254ですね、これね。はい、これで、ああ、来た、ベスト 1v1 マップ。ちょっと待って、じゃあこれプライベートで入りましょうか。さあ、ということでやってきたんですけど、あ、待って、見て、あるよこれ、ほら。え、ん、あ、ほら、昔のポンプになってる、ちゃんと。すごいじゃんこれ、ちゃんと昔のポンプになってるわ。あ、何これ、リモートダンスって何これ、これは何。いや、まあでもほら、昔のポンプちゃんとあったわ、ほら、ちゃんと。あと、なんかバグるな、建築してる時なんかバグんない、なんか一瞬バグるよな、よくわかんないけど、こう持ち替えた時になんか若干バグってるけども、これ本当にありましたね。じゃあもうこれも本当にいいでしょ。しかもランクとかもあるんだね、これね。結構いいマップやんけ。まあそんな感じで、とりあえず、このマップもね、本当でした。さあ、ってことで続いてはね、こちら。V-BUX XP マップみたいな。よくわかんないんですけど、でもなんか V-BUX もらえて、なんか XP もね、もらえてるんだよね。まあちょっと上にマップコード、これ書いてあるんで、じゃあ、ちょっとこのマップ、行きましょうか。やばい、これいいところで、いいところで止めないと、マップコードが見えない。待って、どこで止めればいいんだ、どこで止めればいいんだ、今だ、あ、見えない、あ、来た、これでいけるわ。じゃあちょっとやっていきましょう。じゃあマップコードが6020で3039で最後は3033と、はい、これで、なんだこれ、まあ選択して、じゃあプライベートでちょっといきましょう。さあ、ってことで来ましたね。え、どこにあんな、あんな、なんか V-BUX のマシンね、ある気配がないんだけど、全然。さあ、ちょっと隅々まで見てみましょうか。ここら辺別にないよな。ない。ないね。ここただの自販機だよ。はい。ただの自販機で、特に置いてません。はい。じゃあ、どこなんですの？なんかギャラクシーのところ、何これ、プレゼントあるけど、これ取れないの？なんだこれ、なんか謎、いろいろ謎いけど、え？こういうところにもあんの？ここ。あ、なんか、え？ここかな？バックトゥーでもあれだな、これ武器の部屋に戻るだけだもんな、これ。え、多分そうだよね。おー、違うわ。じゃあ、おい、ねえぞー、どこにあんだよこれ。この39分待つところ、もしかしてこことかにあったりする？いや、ないな。え、じゃあこれは嘘？なんかここら辺で踊ったらテレポートするとかない？うん、ないね、多分。じゃあ嘘だ。さあ、ということで続いてはこちら。なんかこれ何、あ、このマップもやったことあるぞこれ。なんかカスタムウェポンがあるマップでしょ、ほら、このなんかマイクラの剣とかさ、なんかこれやったことあるから、これも本当な気するわ。いや、まあとりあえず、まあちょっと行きましょうか、このマップ。ちょ、マップコード教えてくれ、もう忘れちまったよ。てか、あ、マップコード来た、はい、わかりました。ちょ、マップコードね、どれだ。てか武器やばくないこれ、めっちゃあるじゃん、こんなったっけ。まあとりあえず行きましょうか。さあ、てな感じで、じゃあ417239423855ですね。はい、あれ、打ち間違えたか。あ、来た、これでいける、これでいけるっしょ。あ、来たー、オッケー。じゃあこれ選択して、まあワンチャン人いそうなんでパブリックでちょっと行きましょうか。さあ、ってことで、あ、もうこれ本当でしょ。しかもなんか、え、なんかさ、新しい武器ない、こんな武器前なかったよこれ。これ使えないのか、僕まだ、え、まだ使えないのこれ。あ、使えないわまだ。でもこういうとこ使えるでしょ、ほら、使えるんですよ。はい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 、これね、こういう武器ですよ。あとこれ、あ、これも使えると。他もなんかこれとか使えなかったっけ。これ使えないのか、使えるのと使えねえのがあるんだよな。まあちょっとでも使ってみるか、とりあえずね、これをね。じゃあちょっと使っていきましょう。これ結構おもろいからね、ほらすごいんだよ普通に。じゃあちょっとホットドッグガンね、乗りましょう。ホットドーグ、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 はいはい、よいしょよいしょよいしょ、やばい、当たれない、当たれ、当たれ、なんだ、やばい、何それ、何、あんなよくわかんないフィニッシャーがあんのねこれ。何それ、そんなのあんの。ピッケルで人殴るとなんかフィニッシャーがあるらしいよ。おもろ、このマップな、すごいな、いろいろと。どこにいんのこれ、敵どこにいんの。あ、いた、やばい、どこ行った、どこ行ったわ、どこ、あ、いや、テク1キル、爆発強いねこれ、爆発めっちゃ強いぞ。おいた、あ、よっしゃ、
はい、よいしょよいしょ。待って、僕もフィニッシャー使いたい。フィニッシャー、あ、来た、フィニッシャー来たよ。うえーい、これワンパン、え、フィニッシャー強いよ、ワンパンじゃん。あ、じゃあ殴る。うわうわー、先に殴られた、最悪だ。え、これ相打ちがないのかよ。いや、まあでもとりあえずこのマップ本当ですね、なんか新しい武器のほら投票とかもやってて、今後ねこのお金ガンとか、なんだこれ、シャークミニガン、なんかこれすごいな、シャークミニガンとか、あとグローブとか追加されるかもしれないんで、普通にこのマップねちょっと遊んでみてはいかがでしょうか。これは本当でした。さあ、ということで続いてはこちら。何これ、このマップもあれじゃない、チャンピオンアックス使えるし、グライダーも変えれるの、え、エモートも、はてかスキンもない、何これ。あ、こういう生き方があるのね、なんか秘密の部屋への、はい、これ取って、何これ。いや、もうやるしかないでしょ。ということで、じゃあ8017-1003-3420 ですね。はい、このマップですよ、こちらクラッシュ FFA、 ちょっと行きましょうプライベートで。さあ、ということでやってまいりました。まあ生き方がこれだよね、このビルドリセットのところ、ここ行けばいいんでしょ、ここ、ここ、こう行って、え、あ、こっちか、こっち行って、でこっち行って、うわ、なんか遠いな、超遠いやんけ。どこだこれ、下か、下でこっちか、え、めっちゃ待たせない、ちょっとめちゃめちゃ待たせてくるやんけ。おい、44分はアホじゃないか、これパブリックで入ってみね、パブリックで入ればなんか時間経ってんじゃないの。さあ、ってことで、パブリックで入りましたけど、これ絶対あの人もいない、ここの変なところ、あれ待って、ここビルドリセットはこっちか、絶対あの人も待ってるよね、時間、いや時間経っててくれ、ちょっとあの人が待っててくれたのをちょっと利用させてもらう。おい、全然経ってないやんけお前、おいおい、全然経ってないやんけ、おいお前ふざけんなよマジで。ちょっともう一回入り直してみるか。もう40分は待てん、さすがに。お、待てよ、これはワンチャン時間経ってんじゃないか、これこれワンチャン時間経ってる説あるぞ、結構人いるから。よしよしよし、ちょっと待って、これビルドリセットのところで、はい、行くぞ。これあれだよね、これ人によって時間って違うの、これ共通時間だよね多分あれってね。ってことを考えると結構進んでたりしない、これ。こっちあれ、あ、これあれか、これあれは共通時間じゃないんだわ、やっぱ。え、40分待つのこれ、え、絶対待ちたくないんだけど、もう待つしかないよね。さあ、ということで時間経ちましたよ、長かったマジで。これあれだよね、多分ここ取るんだよね、てか何か XP あるけど、これもらえるの XP、 え、お、5万 XP もらえた、そうだよね、こんだけ待てば5万ぐらいもらえるよな。まあじゃあとりあえずここ行きますか、これだよね、ここを押して、なんか確かテレポートしてたんで、はい、ここ押します、はい、は、え、ちょっと待って、え、そんなことある、え、待って、これ間違ってないよね、おい嘘でしょ、え、ここを押してテレポートするんじゃないの、え、本当に言ってる、おい1000コイン増えるだけやんけ、お前40分返せよ、おい嘘でしょ、え、40分が何、もうこの1000ゴールドか、1000ゴールドでもうおしまいを、ふざけんなよ。いやー、ってことでね、まあ皆さんこれできないんで、皆さんは40分なんか待たないように気をつけてください、もう最悪だ。さあ、ということで続いてはこちら。このマップ試していきたいと思うんですけど、なんかあれかな、これ見る感じさ、なんかほら無料でエモート踊れるみたいな、そういう感じかな、まあなんかそうっぽいんで、ちょっともうやっていきましょうか。さあ、ということで、マップコードが、5784-6239-7161 ですね。はい、これか、OG パーティーロイヤル、パーティーロイヤル、まあちょっととりあえず入りましょうか。さあ、ってことで、なんだこれ、入ったけど、なんかパーティーロイヤルやん、これ昔の。え、すごいな。なんかパーティーロイヤルを完全再現してんじゃん。何このマップ、すっげえ。え、踊れるところはどこにあんの、これで。なんかどっかにあるっぽいけど、ちょっと待って、全然わかんねえぞ、これどこにあるか。え、どこどこどこ、おい。全くわかんないんだけど、あ、グラップラーある、ちょ、グラップラーでちょっと移動しまくってね、探すしかないでしょ。え、こっち、こっちか、なんかいろんなところになんかいろんなもんがあるんだよね、だからワンチャン、え、ここは違うの、ラグビー場だな、サッカーか、サッカー場 でこっちにもなんかあるっぽいんだよな、なんだなんだ、あ、ここっぽく、あ、こっちっぽくない、なんかなんかエモートを選ぶところみたいなのはなかった、ないんだよな、ここにもないな、は？おい、ないぞ、ちょっと待ってくれよ、
ないとかある？ねえ、そんなことある？でもなんか ありそうなんだよな、探せば。え、どこなんだろう。いや、マジでないっすわ、本当に。ガチでない。どこにあんのっていう、こういう上とかにある。いや、ないよな、全然ないぞ。本当になんかこういうアイテム系しかないもんな。ちょっと待ってくださいよ、ないじゃないですかよ。ちょっとここじゃないよね。ないな。ピアノはあるんだけど、ちょっと、ま、ないから、もう嘘や。さあ、ということで続いてはこちら。まあ最後はちょっと XP マップでも検証していきましょうか。やばい、めっちゃ上がるじゃん。そんなに上がる？これそんな上がることある？まあいいや、とりあえずに行くとこ入って、はい、テレポートして、でコード打ち込むと、またその待ち時間あるんだろこれ。今一瞬で始まったように見えたけど。あ、でこんだけもらえるのね、やばくね。 30？ まあでもやるしかないよね。さあ、ということで、マップコード入力していきましょう。75628877041、はい、これですね。 PD VS フィッシュスティック。まあちょ、行きましょうか。じゃあ、さあ、ということでね、これ来たらこっちかな、こっち飛んでって、でここ入って端っこでエモート踊ると。はい、踊って、これで、あれ、あ、出てきた。このハテナマークを押しますと。はい、で、あ、待てと、うん、待ちます。さあ、ということで時間経ったんでやっていきましょう。ここのパスワードが、まず3、あ、間違えた、はい、3ですね。3、2、で5、もう、また間違えた、最高で、最後が4ですね。はい、これで決定すると、おお、飛ばされて、これでもらえるはず、もらえるか。いや、どうだ、動画だと30万ぐらいいってたぞ。ちょ、動画だと30万ぐらいいってたけど、どうでも10の結構いってない。え、どう、いけ、ここら辺ですもん、取れる、これも取れんの。え、これ取れてんの、これ取れてるか分かんないけど、うわ、でも全然いかない、30万は全然いかねえな。うん、全然いかないわ。ちょっと全然ダメじゃん、10万もいってない。まあ、XP をもらえるのか。まあでも30万もらえてないから、まあ、うん、嘘でいいでしょう、これは。さあ、ってことで今回はいろんなマップね、検証してみたんですけど、どうだったでしょうか。まあでもなんか、ピッケル系のマップ、ピッケルとかなんかスキン系のマップは割とできたんでね、意外とびっくりしたんですけど、まあとにかく40分待たせたあのマップだけは本当に許しません。ってことで、僕40分待って、まあよく頑張ったなって人はチャンネル登録と通知をオンにしておいてくださいね。ということで、ぜひね、また次回の動画も見てください。バイバイ！